ラボース味将軍の魔の手から老舗ののれんを守るためミスター味っ子と肉料理の天才小西和也がコンビを組んで味勝負。しかし奥の深い寿司に対して悪戦苦闘、敵の必殺握り人に対してどのような勝負を挑むのか。よっと回転寿司勝負、味将軍を打ち破れ。いいかよ、おいち、よく見てろ、寿司のシャリってのはな、量は多すぎちゃいけない。しっくりしないな。手のひらに対してだな。何が？あの二人、今まではライバル、敵同士、どっちが勝つかって睨み合ってたのに、調子狂っちゃうよね。そういえばそうね。でもその敵同士が同じ目標に向かって一つになる、素晴らしいことだわ。今度の応援は二人分よ。こっちも頑張らなくちゃね。遅い！いいか、寿司は客に出すまでに5秒で仕上げるんだ。それになんだこれは、こんなやわなシャリがどこにある。そんなに怒んなくたって。いいか、シャリは客が手に取った時には固く、口に入れた途端とろけるようにネタに絡まる。しかもしつこくベタつかず、しっとりと粘りがある。そういう風に米の旨味を最高に引き出すように握るか。勝負まであと3日しかないんだ、与一。ほら、そいつで練習だ。こいつで？そうだ、今のお前の腕じゃそれで十分。ちえ、おっすー、やっとる、やっとる、やっとる。丸井シェフ。まあ、そのままそのまま。ちょっとね、様子が気になって見に来たんだ。どうかね、調子は。どうかねって？陽一の腕にシャリが泣いてるってとこかな。シャリがね。へい、お待ち。へえ、この卵焼きいい匂いがするよ。それはカボスの汁を垂らしてあるんだ。匂いの嗅ぎ分けで勝負なら誰にも負けんだろうな。あら、さすが小西さん、卵焼きが2種類もあるわ。本当だ、ブラボー。はーい、今週は卵焼きについてだ。卵焼きと一口に言っても、寿司の握り方には多くの種類がある。厚焼き、だし巻き、かしわ巻きなどがそれだ。その中でも本日は黒かけというのをお教えしよう。まず厚焼き卵を作り、握りの形に切ったならば、その真ん中に包丁を注意深く切り落とさないように入れる。こいつをシャリの上に乗せるわけだ。で、この形が、ね、馬に鞍を乗せたのとそっくりでしょ。故にこの卵焼きのことを鞍掛けと呼ぶのである。はい、これで今日からあなたも寿司道一本通の道見せます。あー、こらしげる、またやってる。だってイカは噛みにくくってご飯と一緒に食べるとバラバラになっちゃうんだもん。だったら最初からこうやって分けて食べた方が早いだろ。大丈夫。そこで俺の考えたのが、このイカシソストライプ寿司さ。うわー、うまそう。見た目もとっても綺麗だし。ほんと、お刺身のように切れているから食べやすいし、醤油も隅々まで行き渡っておる。これなら僕もご飯とイカが一緒に食べられるよ。それにイカの間に入ってるシソの葉がさっぱりして何個でも食べられそう。やっぱり回転寿司は家族みんなが食べられるものがいいんだよ。そういうネタをいっぱい考えてみようよ。ね、小西さん。確かに陽一が言うのも一理ある。よし、小僧。え？回転寿司の客の代表としてお前の一番好きなものを言ってみろ。肉。はそうじゃなくって、小西さんと聞いたのはお寿司のネタで一番好きなものは何かって。肉か。あ、考えもしなかったが、寿司ネタになってもおかしくないものも探せばあるかもしれん。肉料理の天才と言われたこの俺がたっ
った一人のガキの注文に応えられないはずがないはずがないはずがない。あったあったあった。あっ、えへへ、恥ずかしい。これは焼肉ユッケ。うまい。ほんとうめー。柔らかくて甘くて最高。この甘酸っぱさといい、おまけに生臭さはないわ。それに海苔と卵も、お肉とご飯を引き立てていて本当に美味しい。な、なんだ、俺の作ったたかが一つの試作品をこんなに真剣に味わい食べてくれている。そしてなんて幸せそうな表情なんだ。俺は今まで俺の作った料理を食べる人の顔を考えたこともなかった。いつも自分のことだけを考えて料理を作っていた。相手に食べてもらう、相手に喜んでもらう、それが味よし陽一、お前の料理の原点だったのか。どうかしたの小西さん。ごめん。毛利、何しに来た。何しに来たとはご挨拶ですな。どうやらまだ諦めてない様子ですな。どうかね、アジコ君、シャリは一人前に握れるようになったかね。いかな天才少年でもシャリを握ることができなければこれは勝負にもならんわな。こちらは南国フルーツ寿司。南国フルーツ寿司。そう、つまりやめるのなら今のうちだと忠告しに来たってわけですが、どうやら無駄足のようですな。負けるにしても、まあせいぜい頑張ってもらいたいもんですな。それが礼儀というもんです。何ですか。舌を巻いて逃げ出すのはおっさんの方だぜ。寿司に肉か。これだから素人は。こいつを食べさせられた客は不幸だな、坊主。素直じゃないね。で、おー、落ちてゆく、落ちてゆく、どこまでもどこまでも落ちてゆく。なんというオリジナルなお寿司、ステーキ、もうずっと一緒にいたいの。いけない、なんてことだ、このままではいけない、もっとこちらを強化しなくては。あ、南国フルーツ寿司か。確かに今の俺の腕じゃシャリ一つ握れない。勝負はあと2日、こんなことでは勝ち目はない。料理は創意と工夫だよ、それを怠っちゃ初めから負けだ。お前のは所詮子供の遊びだ。なんだって、俺のどこが子供の遊びだっていうのさ。そうやってすぐムキになる、ちょっと褒められれば天下を取った気になる、そういうところ全てが子供だと言うんだよ。お前は勝負を何と思ってるんだ。俺だって真剣にやってるんだ。いいや、お前は勝負の本当の意味が分かってない。そんなこと言われなくたって分かってるよ。いいや、分かってない。お前は何も分かってないんだ。負けたことのないお前に勝負の怖さは分からない。負けることの辛さは負けた奴にしか分からないんだ、陽一。小西さん。親方。よかか、小西。わしが50年で覚えてきた全ての技と知恵袋ばお前に与えちゃる。こいがお前にしてやれるわしの全て耐える。親方、このままではあの時の教えが全て無駄になってしまう。
味よ、俺の負け犬姿をわざわざ見に来たか。バカを言え、そこまで趣味は悪くない。しかしな、今のお前が何をどうしようと勝手だが、これだけは忘れんでほしい。お前のまな板には三つの命が委ねられている。そう、三つの命だ。一つは博多の親方が長年守り通した店、二つ目は陽一君の将来、そして残りの一つは、それはお前の料理人としての道。それをどう料理しようとお前の腕次第だ。そのことを忘れんでほしい。虹だ。虹だ。東京で虹が見られるなんて。美しい。そうだ。これだ。そうだ、そうだよ。わかったぞ。これだ。陽一。小西さん。わかった、わかったぞ。できる、こいつでいける。俺たちは今、虹になるんだ。行ってきます。さあ、アジ将軍退治だ。それじゃ奥さん。あ、頑張ってくださいね、小西さん。陽一のことよろしくお願いします。あ、行ってきます。アジ将軍ゼネシス新宿西口店、本日オープン。ホロもウニも一皿100円は当たり前。しかもなんと今日は500円で食べ放題。食べます、食べます。ゼネシス新宿、さあ今デビュー、ジェネシスよ。それではジェネシス開店。では勝負方法を説明しよう。制限時間30分の中で出た皿の数で決める。デューク西条ロビン島田組は白い皿、小西アジッコ組は赤い皿。まあ数えるほどのこともないがね。それでは決闘回転寿司、双方握り方はじめ。俺たちには俺たちの握り方がある。俺がシャリを握り、そして俺がネタを乗せる。これが俺たちの仲良し握りだ。大丈夫かしら、陽ちゃんたち。お前たちには悪いが、この勝負先は見えている。アジ将軍様に逆らったらどうなるか、小西もこれでわかるだろうよ。我らのスペシャル寿司の登場ですな。あ、生ハム巻き、アボカド寿司、レタス巻き、まだまだこれから先南国フルーツ寿司のオンパレードじゃ。
フルーツの女王と呼ばれるマンゴスチン。外観はウニのようだが、その果肉はさっぱりとした甘さを持つランプータン。パッションフルーツ、グラナダ、それらが彼ら二人の手によって見事なまでに寿司と一体化した南国フルーツ寿司。どうあがいても無駄というものだ。へん、あんなへんてこなもの誰も食べない。イエイ。それはどうですかな。あ、生ハムだ。僕大好き。おいしそう。まあ生ハムは美味しいからね、しょうがないけど。でも南国フルーツ寿司なんて。うわあ。ねえねえ、見て見て、かわいい。かわいい。これで味吉陽一も我がグループのものになる。いかん。このままでは負ける。なんとかして俺たちのユッケ巻き、イカストライプを。お客さんに食べてもらわねば。たった一皿、たった一皿でいい。誰かが手に取ってくれさえすれば。今度は何にしようかな。ちょいとこいつは食べてみんしゃい。え、私ハムの方がいいな。ふん、これも肉体。え、これお肉なの。へえ、見合った。あん、おいしい。どれどれ。へえ、赤いお皿も美味しいんだわ。うん、じゃあ私もこのストライプのお一つ。うん、ヘルシー。じゃあ私も。じゃあ僕も同じのお一つ。はあ、うまい。こいつはいける。なんだ、初めから赤いの食べればよかったじゃん。そう。勝負とはそんなに甘いものではないぞ。今までの負けが込んで皿の数は白が多い。制限時間は残り10分。しかし客はもう十分に腹いっぱい。その客の口を開けさせるのは無理な話だ。ああ、惜しかった。もうどんなものが来たって入らないわ。ほんと、ああ、うまかった。ほんとにねえ。さて、アジッコと小西を迎え入れる準備やら何やらで忙しくなりそうだわい。失礼するよ。何これ、かわいい。あ、これは赤、青、黄色、緑、紫。これは虹だ。虹だわ。まさしく虹だ。ほんと。そう、これが俺たちの虹の架け橋。そんなバカな。なんと虹の洪水だ。赤い鳥は不滅なんだ。こいつはヘルシー。この甘いオレンジのは人参を炊き込んだんだわ。紫色の寿司はゆかりの味だぞ。この黄色いのはサフラン。フローズの味も最高だ。なんとナスの漬物を細かく刻んでまぶしてあるよ。そしてこの緑のは青じその葉をすりつぶして炊き込んであるんだ。こいつは本当にうまいぞ。数はすごく食べやすい。可愛くて手頃よ。これは美容食にもなるわ。これはもうブラボー、ブラボー、ブラボー、ブラボー。もうまただ。この毛利が負ける。いやいや、端っこや小西に負けたのではない。そうだ、客に負けたのだ。そうだ、そういうことにしとこう。負けた、負けた。やったー、ブラボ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 ー。
土地はこっちだよ。勝負が終われば用はない。陽一、今度こそ1対1で勝負だ。その時まで、あばよ。陽一、おふくろさん、大事にしろや。言われなくたって、大事にすら。バイビー。